いや、3人です、今の。こう言ったけど。あ、本当です。はい。はい、行きます。じゃあ気をつけて。気をつけて。お疲れ様です。はい、お疲れです。それでは松島菜々子が生茶のコマーシャルに出演していた鍋畑きをご覧ください。チャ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 ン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 
じゃじゃーんじゃんじゃんじゃん。体が感じる。いいよ。3、はい。体が感じる。はい。3、